Gアップスプラウト。この番組はチャンネル銀河 MTB 他の提供でお送りいたします。 Gアップスプラウトはラジオは FM サルース、 FM 品川、テレビはイツコムチャンネル10で同時に生放送中です。皆さんこんばんは。スプラウトメンバーでお送りする G アップスプラウト、今夜はセントフォーススプラウトの山口さやかと与田ななみでお送りします。イエーイ、よろしくお願いします。私たち初共演なんですよ。はい、ね、お互いの第一印象、印象とか言ってみる。そうだね、どこでまず見たの、お互い認識したの。認識はあのいるみたいな感じの、ミスコンの時にもう存在はもちろん知ってて、ナナミちゃんの、ね、同じ代のミスコンに出てたので。はい、あれなら立教と青学は仲いいんだよね。でも交流一切なかったです。あ、ないんだっけ。イベントで一回一緒になったよね。そうだね、それぐらい、うんうんうん、なんかオンラインだったんで基本的に大学同士の交流が少なかったよね。そうですね、はい、でも SNS ではずっと見てるみたいな。わかるわかる。その第一印象はどんな感じですか。あの一回お仕事で一緒になった時に、あのすごいフレンドリーで話しやすくて、嬉しい、はい、だから今日はすごい楽しみにしてきました。ありがとう。私はあのインスタでもともとねさやかちゃんのこと見てたから、なんてこうナチュラルビューティーなんだこれ、ね、あのさやかちゃんのこと知ってくださってる方はねもう同じことを思っていると思うんですけど、本当になんかこう綺麗なんですよ、とにかくお顔が。いやいや、お腹も綺麗です。でしかもこの一緒に共演するって分かった時にちょうど DM で話してて、でそしたらなんか今回ね初の進行役だから緊張してるけど相手がななみちゃんでよかったなんて言ってくれて、なんて優しいんだって感動しました。本当にあの送られてきてななみさんとですって言われた時にはもうよかったと思ってそう言ってくれて嬉しい。本当にすごい心強いです、隣にいてくれて。今日どう、初の進行役緊張してる。いやもう緊張してます。緊張してますよねもうガチガチの状態、ガチガチでちょっと。でもね終わる頃にはきっと、はい、もうリラックスできてると楽しんで頑張ります。はい、でですね、前回は宮尾レイちゃんと山本梨沙ちゃんで朗読劇を披露してたと思うんですけれども、してたね、はい、ね、朗読劇ね、離れ離れになってもっていう朗読劇だったんですけれども、七夕の話でしたね。いやーそう、ちょうど切ないね。そうですね、何か七夕の思い出とかってありますか。七夕の思い出、なんだろう、七夕ってもう最近はしなくなっちゃったけど、幼稚園の時とかにこう短冊を先生が用意してくれて、みんなでお願い事書くとか、なんかその時にこうみんなでちょっと好きな子となんか両思いになれますようにとか書いてたなって今思いました。書いてましたね。書いてたよね、みんな書いてるよねそういうことね。好きな男子にアピールしてるのわざと。どうなのかな。で意外と男の子も逆に女の子の名前とか書いてたりして、あ、こことここ両思いなんだみたいなのもちょっとときめきもあったりしました短冊でわかるみたいなのありましたよね。そんなあるんだね。素直だからもう全部書いちゃうんですよ、ね、ピュアだったね、はい、そうなんだね、うん、え、さやかちゃん髪この間切ってたよね。あ、そうなんです。今ショートカットまだ自分でも慣れないんですけど、もともとどれくらい長かったの。もともと今より20センチぐらい長くて、すごい切ったね。ロングでしたね。え、なんで切ろうって思ったの急に。失恋したわけじゃないんですけどそうだよね、失恋したわけじゃないんですけど、7月の28日が誕生日で、そこで22歳になって、おめでとうございます。ありがとうございます。なった時になんかちょっと22歳新規一点頑張りたいなと思って、で、まあ、髪が傷んでたっていうのをすごい一つの理由なんですけど、ずっとなんか決断できなくて勇気が持てなかったんですけど、もういい機会だし、切っちゃおうと思って誕生日を機に切りました。でその誕生日きっかけに。そうなんです。え、じゃあ22歳になりましたけれども何か抱負はありますか。そうですね、抱負、もう学生最後なので、とりあえずこの1年は楽しんで卒業できればなと思うので、まあ、いろんなところに出かけたいですね。そうだよね、本当私たち
同じ学年で大学4年生なんですけど、うんうん、卒業まであとちょっとって考えると、ね、1年ないって考えると本当になんか悲しい、うん、寂しいよね、うん、ね、ね、悲しいといえばね、うん、あれですよ、あのミスコンがまた始まりました。悲しくない悲しい話題ではないです。残念なお知らせも何でもないね。お二人どうですか、あの新しいエントリーされたんですよね、新しい方々が、はい、ね、うん、どうですか、もう始まってますよ、まあ、始まってますね。なんか私はその今年頑張ってる子たちを、うんうん、結構インスタとか見てて、うんうん、なんかあ私もこの時期一番しんどい時期だったなとか、今この子これ頑張ってるんだろうなみたいなのを、うんうん、こうなんだろう、親目線というか、こう分かります、なんか頑張れっていう気持ちで応援してます、うんうん、頑張れと、うん、本当にね。どうですか、逆に山口さんは腹踊りする、私よりも腹踊りが上手いじゃないかとか調べたりしてます。さすがにそれはないんですけど、はい、でも今こういう気持ちなんだろうなっていうのがちょっと分かっちゃうので、うん、そうだよね、なんかまあ無理せず頑張ってほしいなというか、楽しんでほしいなというか、あまり私が余裕を持って楽しむことができなかったから、あ、そうなの、あの慣れないことが多すぎて、特にこの時期は確かに始まったばっかりの時期ってね、いろいろ抱えるからね。そうそう、後半は結構もう楽しんでやれたけど、うん、だから腹踊りとかしてたんですけど、腹踊りは後半なんだ。もうはっちゃけちゃうと思って。なるほどね、私も見たよ去年腹踊り、さやかちゃんの。いやね、YouTube にまだ残ってるのかね、残ってます、残ってると思う。じゃあちょっと今日見てくださってる方、ぜひさやかちゃんの腹踊り YouTube にまだあるみたいなんで、ね、すごいですよ。イサムンさんもね、ハナピーさんもおめでとうございますって言ってますね。おめでとう、 ありがとうございます。すごい、このおめでとうって中にですね、なんとすごいですよ、てつやさん、世界で一番綺麗で可愛い女子大生、それが与田ななみ様だと思ってます。てつやさん何言ってるんですか。ななみ様、てつやさん正解です。そんなことないです。正解、大正解です。本当に本当に、うん、いや本当です、ね、あでも腹踊り見ますねって言ってくれて、さん、ね、ぜひ見てください。真似してみてください。真似してみてください。真似はできないでしょ。渋谷のスクランブル交差点で腹踊りするって、まあ、それは真似しないでほしいんですけど、腹筋なの、なんかそれが分からなくて、うん、腹筋だとしたら多分もっと男性とかできるじゃないですか、うん、なんかそれお腹でウェーブかくやつだよね、うんうんうん、だからなんか柔らかさ、うん、かなんかちょっとよくわなんか聞いても調べても、うん、なんでできるかみたいなのは出てこなくて、あ、じゃあもうさやかちゃん特有の特技なんだ。そうなんですよね。ちょっと調べてほしいです、逆にどういう人が腹踊りをできるのかみたいな。自分でも答えがわからなかった。多分一般的な腹踊りとは違う腹踊りですよね、さやかちゃんの。あ、そっか、一般的な腹踊りはあれじゃないんですか。なんか絵とか描かない、絵描いてとか顔描いてるよね、よくね、腹踊りのやつ。そうですね、確かに、うん、あれだけでやる人はなかなかいないですもんね。特殊なすごい腹踊りだから、すごい。山口さんね、バスケ得意だからさ、ドリブルしながら腹踊りとかできるんじゃないの、はい、ね、あ、できると思います。できると思いますけど、できちゃうんだ、すごいよ、すごいな、いろんなところに神経使うから大変な。そうですよ、ね、感じはしますけど、今日はね、でももうお二人とも夏休みですか。いや、夏休みです、夏休み入ってます。論文がどうのこうとか、あの課題がどうのこうと、大学は大変な人たちが多いみたいですけど、ね、4年生ですけどどうですか。私実はもう単位取り終わってまして、えもう夏休み満喫できるんです。優秀、いや本当にありがたいことに。そうか、ちょっと私も見習って頑張ります。深くは聞かないよ、ちょっと頑張ります。応援してくださいね、本当に。はい、それでは今夜の選曲テーマは、本日8月7日は浅草にある遊園地花屋敷の日ということで、ワクワクする曲です。ワクワク、はい、私たちの選曲もお楽しみにしてください。はい、さらにマイプレゼンテーションでは夏におすすめの果物を紹介、さらに G アップルーレットや G アップディクショナリーと盛りだくさんな内容です。今夜もイツコムスタジオ多摩プラザから生放送でお届けしています。それでは今夜のオープニングナンバー、ミセスグリーンアップルで青と夏をお聞きください。
お届けした曲は私山口さやかが選曲しましたミセスグリーンアップルで青と夏でした。今夜も始まりましたGアップスプラウト。毎週私たちスプラウトメンバーがアナウンサーとしてのスキルアップを目指して様々なコーナーにチャレンジしていくバラエティあふれる番組です。ファッション、フード、朗読劇、カルチャーなどを紹介、週替わりのテーマに沿って私たちがプレゼンします。この番組はラジオは FM サルース、FM 品川、テレビはイツコムチャンネル10で生放送、 YouTube ライブでも同時に配信中です。またスマホアプリ FM プラプラでもお聞きいただけます。 G アップスプラウトでは皆様からのメッセージをお待ちしております。メッセージは E メールで msg@fm-sarus.jp msg@fm-sarus.jp または FM サルースホームページのメッセージフォームから。イツコムチャンネル10をご覧の方は画面右下の QR コードからメッセージを送りいただけます。はい、ここでリスナーの皆さんからたくさんのメッセージをいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では早速、はい、うん、さやかちゃんからじゃあお願いします。ラジオネーム玉おいさーさんからです。玉おいさーさん、ありがとうございます。 SNS をフォローさせていただき毎回更新を楽しみにしています。おー、嬉しい。連日暑い日が続きますが体調には十分気をつけてくださいとのことです。ね、ありがとうございます。二人ね、いろいろやってもね、インスタグラムとかね、はい、ね、SNS の更新とかね、よく食べ物ね話が多い。食べましたとかね、私よく言われます ね、 いつも食べてるって言われます。食いしん坊、ね、ね、うん、はい、はい、続きまして、はい、ラジオネーム佐藤さん、ありがとうございます。ありがとうございます。インスタグラムに川越のお札チップがアップされている食いしん坊なお二人のおすすめスイーツが何なのか楽しみです。 お二人とも学生最後の夏いっぱい楽しんで食べてくださいね。ありがとうございます。すごいね、佐藤さん分かってんね、二人のことを ね、 ねバレてるね。バレてますね。ツイッターでも推しだって言ったからね、二人どうしようって、ね、嬉しい、喜んでたよね。私たちがね共演するってなった佐藤さんがね、うん、すぐリップくれて ね、 ね、嬉しかった、ありがとうございます。はい、では続いてラジオネームアリサさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。与田奈々さん、山口さん、こんにちは。こんにちは。いつもお二人のインスタグラムを見て可愛さに心奪われています。嬉しい。与田奈々さんのことをミスコンをきっかけに知ってから、与田奈々さんの紹介しているリップやカフェをとってもヘビロテしてます。嬉しい。与田奈々さんとお揃いのものをつけるたびに今日も頑張ろうと思いますとのことです。ありがとうございます。そんなお揃いのもの使ってくれてるってすごく嬉しいよね。嬉しいよね、やっぱり、ね、やっぱりね、そうやって今ね、テレいつこちゃんね、10で見てる方わかるんですけど、与田奈々ちゃんはね、なんと今日はマネキは白ですから、ぜひね、アリサさん真似してください。お揃いにしましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。続きましてラジオネーム駄菓子屋さん、ありがとうございます。ありがとうございます。ミスコンの頃から応援してます。今年の夏は異様に暑いけど夏バテしないようにしっかり水分補給して頑張ってください。はい、いや本当に暑いよね。本当に暑いよね。もうなんか昼間とか外出れないんじゃないかってぐらい暑くて、水分補給ちゃんとしないとだね。そうですね、お家の中にいてもね、熱中症とかあるから、水分をこまめに取らないとね、外だけじゃなくて、油断してるとね、皆さんも気をつけてください。気をつけてください。はい、はい、ではラジオネームすやりんさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。さやかさん、ななみさん、スタッフの皆さん、リスナーの皆さん、こんばんは。こんばんは。さやかさんは1ヶ月ぶりで、ななみさんは約40日ぶりのGアップスプラウトですね。すごい。さやかさんは髪をショートにしましたね。好評だったようで素敵だと思います。ありがとうございます。ショートにしてから髪のケアは楽になりましたか？お、はい、楽になりました。そうだよね、だいぶ短くなったもんね。ななみさんは川越の氷川神社に行ってましたね。そうなんです。恋みくじは小吉だったようですが、嬉しいことも書いてあったようですね。すごい詳しい。川越をたくさん楽しんだ動画が素敵でした。毎日暑い日が続きますが、さやかさんとななみさんの健康とたくさんの活躍を応援しています。ありがとうございます。すごい、すやりさんいっぱい調べてくださって、すごい詳しい。今日はもう2人のね、共通のファンが多いじゃないですか、見てる方は、ね、いや温かいです ね、 ね、うん、もうね、このね、山口さんと与田さんのコンビで
どんだけ待ってたかみんな。いやいや、そう言ってくださる方がいてくれるなら、はいね、もう嬉しいよね。私はもななみちゃんとやれたのがもうすごく嬉しい。私もだよ、はい、じゃあね、そのままね、はい、洗礼を受けてもらえますか。はい、はい、それでは早速早口言葉にチャレンジする G アップツイスター。今夜も番組スタッフパイソンさんが作った早口言葉楽しみですね。うわー楽しみだ。ななみちゃん、早口言葉得意ですか？いやあんまり得意じゃないけど前回成功させたの、うん、あそうなの、奇跡が起きて、すごい、うん、今回じゃあ今夜も頑張って成功させましょう。成功させたいです、うん、はい、ね、今渡されたものありますね、うん、はい、これはでは渡された今日の早口言葉をまずはゆっくり読んでみます、はい、バナナなどの謎なぞなど、謎なのだけれどバナナの謎はまだ謎なのだぞ。やばいあれ危ないね、あれ私も危ないかもいやね、今日はね、あの8月7日はバナナの日ということでございますからね、はい、バナナをこれバナナフューチャリングしてみましたよ、うん、すごいゆっくり読んでも結構怪しいんですよ、ね、これえこれを2回ですか？2回ですからね、2回これもう時間がないですか、これもうすごい早く言わないとはい、大丈夫かな、ちょっと頑張ろうね、頑張ります。はい、はい、まずは私からいきますから、ななみちゃん一緒にリズムに乗って頑張りましょう。はい、頑張ります。ミュージックスタート。いやできるかな、な行がいっぱいね、まずはね、できるかな、もう初進行の山口さんがね、もう2回読まないといけないから、ね、うか、もうここはさやかちゃんが今日は、ね、決めてもらえないと頑張ります、ね、ビシッとお願いします。はい、では行くよ、せーの、はい、バナナなどの謎なぞなどは謎なのだけれどもバナナの謎はまだ謎なのだぞ。バナナなどの謎なぞなどは謎なのだけれどもバナナの謎はまだ謎なのだぞ。おー、いけてる、え、できますか、やっと。おい、じゃあ次行くよ、じゃあ先輩としてね、はいはい、バナナなどの あれ終わっちゃった、終わっちゃったじゃあ短かった、もう一回、じゃあ横から、はい、じゃあちょっともう一回チャレンジさせてください。お、難しいですよ、意外と。すごい、できた、できたのかなちょっと頑張ります。はい、いきますよ。おまだね、これバナナ、まあね、バナナ、さっき山口さんできたからね、ね、本当失敗できない。いやもうね、先輩見せてくださいよ、はい、せーの、バナナなどの謎なぞなどだぞ、謎なのだけでバナナ謎はまだ謎なぞだぞ。バナナなどの謎なぞなど、謎なのだけでバナナ謎はまだ謎なぞぞ。お、言えた、言えた。いや、これ皆さん甘い、私に対して甘い評価すぎませんか。いや、はい、ちょっと練習します。さすがですね、はい、はい、じゃあ今の早口言葉でウォーミングアップできたので、このままマイプレゼンテーションに行きましょう。お、今週のテーマは夏のおすすめ果物。本日8月7日はバナナの日ということで、今回のマイプレゼンテーションは私たちがおすすめする夏の果物をプレゼンします。おい、いや、楽しみでございます ね今回も私たちだけではなくリスナーの皆さんからも夏のおすすめ果物を募集しましたので、そうなのね、私たちのプレゼンの後に発表したいと思います。はい、では早速ななみちゃんから夏におすすめ果物のプレゼンをお願いします。はい、私の夏におすすめする果物はこちら、マンゴー。はい、はい、すごいね、夏の果物ってこういっぱいあるから、うん、その中で選ぶのすごく迷ったんですけれども、うん、今回私はマンゴーをおすすめします。はい、マンゴーですね、はい、その中でもおすすめしたいマンゴー2つあります。はい、2つ、はい、何だろう。まず1つ目は最近毎日食べてるマンゴーです。それがコストコの冷凍マンゴーです。へー、なんかあのコストコの冷凍マンゴー容量が 1.5 キロ入ってるのに、ね、値段が998円ってもうコスパがすごくいいんですよ。コメみたいな、そうなんで、ね、一口サイズに切られてるのですごく食べやすいんですね、うん、でこうちゃんと溶かしてからねっとりとしたマンゴーを味わうのも美味しいんですけれども、私が最近ハマってるのは冷凍マンゴーを半解凍状態にして口の中に入れながら、口でゆっくり溶かしながら食べるっていうのが本当に最高なんです。ちょっとシャーベットみたいな感じに味わえて、うん、もう夏にぴったりなのですごくおすすめの食べ方です。へー、美味しそう。そう、美味しいので、あのマンゴーってこう手軽に食べにくいかもしれないんですけど、うん、あの
冷凍マンゴーだともう手軽にいつでもお腹空いた時とかに、うん、あマンゴー食べようみたいな感じで食べれるのがすごくおすすめです。そうだよね、うん、で次に2つ目、うん、2つ目は高級マンゴーです。え何これ私も今までで1回しか食べたことないものなんですけれども、うん、宮崎マンゴーの時の雫というマンゴーです。時の雫って何ですか。そうなんです、うん、もうこのマンゴーはこう宮崎マンゴーってこう平均の糖度がだいたい15度って言われてるぐらい結構高いんですけれども、この時の雫はだいたい21度ぐらいある。もう本当に甘いんですよ。でもう香りからマンゴーがもう香もうふわっと甘い香りが香って口に入れるともうじわって濃厚な甘さが広がる。しかも繊維感があんまりないのでこうなんだろうふわっと食べれちゃうのがすごく美味しくて、こんなに美味しいマンゴー今まで食べたことないってくらいの美味しさでした。もうあんまり手に入らないみたいなので、うん、私も今後また絶対食べたいので皆さんもぜひ挑戦してみてください。美味しそう時の雫。そうもうおすすめなので、うん、ぜひ夏にマンゴーを食べてみてください。いやいいよねマンゴーね、うん、とても芳醇なね香りがする時の雫はいいですね。なかなか食べれないんですかそれは。そうなんです、宮崎でシェフの方が共同で、うん、その農家の方と作っているマンゴーなので貴重なものになってるんですよ。そうなんですね、うん、どうですかマンゴー、山口さんはこうマンゴーって聞くと何かありますか。マンゴーってそんな手軽に食べれるのっていうイメージがなくて、ね、食べるとしたらドライマンゴーはよく食べます。あなるほどね、はい、ドライマンゴーね。ドライマンゴーも美味しいよね。美味しい美味しい。ドライマンゴーが一番食べるかもしれない、ね、でもさっきの冷凍のやつはこの暑い時期にいいよね。そうなんです。体もねこう例えば朝起きて、うん、こうちょっともう寝起きのカラカラの喉にマンゴーをね、こう溶かしながら入れたらね喉も気持ちよく潤うだろうね。冷たってなりそうね、フルーツ食べたいって時にすごくおすすめです、うん、食べやすいですね、うん、はい続いてさやかちゃんに夏のおすすめ果物のプレゼンをお願いします。はい私の夏におすすめする果物はこちら白桃とシャインマスカット。はい先ほど佐藤さんから、うん、ブドウじゃないかなみたいなメッセージをいただいてたんですけど、そう、ね、ブドウというのかシャインマスカット、一応マスカットなんですけど、はいこちらですね、白桃と白桃とシャインマスカット、はい、どっちも岡山で有名なフルーツ、出身地のね、はい、有名な果物なんですけれども、白桃は桃は多分皆さん食べたことあると思うんですけれども、はい、白桃ってありますか。あんまり意識したことがないかも。あそんなにない、うん、白桃結構甘くて白 い, い, やいや名前の通り白いんですけど、ちゃんと白い桃と書いて白桃、はい、ちゃんと甘くて、うん、すごく美味しいので、うん、ぜひ食べてみてください。岡山の白桃みずみずしそう。すごいみずみずしいです。夏にぴったりです、ね、わいいな。シャインマスカットは聞いたことありますか、うんうん、聞いたことあるよ、うん、シャインマスカットの一番いいところはやはり種なし皮なし、いや強いよね、皮も食べれるっていうところですね、うんうん、で一つがとても大きいので、うん、マスカットにしてはすごい食べ応えがあって、うんうん、満足できるのですごくおすすめです。やっぱり夏って結構暑いので今年とか特に、ね、暑いよね、食欲があんまりないと思うんですけれども、うん、フルーツだとすっきり食べられるので、うんうん、このマスカットとか食べやすい、ま、スイーツはすごいおすすめです、うん、ね、すごいです今ね花ピーさんからさすがフルーツ王国岡山、はい、来ておりますよ。だって岡山のフルーツいっぱいありすぎて悩んだんじゃない。そうなんですよね。この時期が一番美味しいんですか。今一番食べてるのがこの2つだなと思って、この2つにしました。食べたい。シャインマスカットは結構スイーツにも使われてるみたいで、確かになんかどっかのホテルでそのシャインマスカットのビュッフェみたいなのあるよね、やってていきたいと思ったもん、うん、そうなんですよ。スイーツとしてもすごい人気なので、うん、ぜひ皆さん食べてみてください。いや食べたいですね。食べたい。フルーツの話してたらなんかフルーツ食べたくなってきちゃったもん、ね、食べたくなりましたね、うん、いや、いい2人のねプレゼンでしたよね、はい、もうちょっとお腹が空いてきちゃいました、ね、はい、では私たちのプレゼンが終わったところで今度はリスナーの皆様からいただきました夏におすすめの果物を紹介しましょう。
はい、今回もリスナーの皆さんから紹介した中から1名様に私たちの写真にサインを入れてプレゼントします、うん、そうですよ。この写真はね、あれですか、どこにも出てない門外不出の写真です。しかも2枚ですからね。そうなんです。今ちょっとじゃあお二人持ってみましょうか。ちょっとね、見せちゃっていいですか。びっくりしました、はい、今までねチェキだったんですけど、今回は写真です。一人一人の写真がありますからね。これにサインを書いて、サインで1名様に、はい、はい、2枚ずつね、あ、1枚ずつ、与田さん1枚と山口さん1枚でね、はいはい、残りは2人が持って帰ると。ありがとうございます。ということでね、はい、はい、じゃあ説明、ね、紹介してください、はい、ではリスナーの皆さんの夏におすすめの果物を紹介します。はい、お願いします。まずはラジオネームスヤリンさんからの夏のおすすめの果物はこちら、梨。梨のおすすめポイントは、うん、梨は水分がたくさん含まれているので梨の甘さと水分を両方取れるからです。いやいいよね、うん、すごいいいですよね。梨って食べやすいですよね、うんうんうん、梨はいいよね。水分が本当に入ってる、うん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 、あのこの多摩プラザのお隣、こう横浜市ですけども、はい、川崎市にも、ね、梨農園とかね、まあ、あって僕はこの間帰って食べましたけど、すごい美味しかったですね。この時期食べるの美味しいですね。新鮮な梨ってさらに美味しそうですね。そうですよ、とても甘さもあって水分もあっていいですよね、はい、じゃ続いていきましょうか、はい、続きましてラジオネームありささんの夏におすすめの果物はこちら、スイカ。私の夏のおすすめ果物はスイカです。暑い中外でスイカに塩を振って種を取るのが面倒だなと思いながら食べるスイカは、四季がある日本に生まれてきてよかったとまで感じます。また私のアルバイト先では毎年夏になるとスイカの差し入れがもらえるので、スイカの差し入れをバイトの休憩時間にみんなとおしゃべりしながら食べるのが年に一度の恒例行事になってきています。スイカはビタミンも多く、スポーツドリンクのような役目も果たしてくれる果物の王様ですよ。いやー、いいですね。差し入れでスイカが来るなんて羨ましい。羨ましいですね。またスイカもね、この塩で食べた甘さ、甘みが増しますよね。塩で食べたことないです。本当？どうやって食べてんの？塩振ってんのかな、お母さん。いつもそのまま。あ、でもそのままも美味しいよ、もちろん。そうですよね。そのまま食べる時もある。ある。でも塩振ると甘さがよりなんだろう、誇張してより甘く感じられるの。まあ、やってみます。本当ですか。うんうん、もうもしかしたら岡山のスイカはもうそのままでも、あ、ね、確かに塩かけなくても美味しい。いやでもね、スイカといえばね、こうなぜかこう食べるのを、うん、いや早食い競争とか、ね、あ、ありますよね、こういうやつですね、やったりとかね、こういうのもありますけどもね、うん、あと夏だとスイカ割りね、あ、いいですね、海とかでね、こうやってスイカ割りやりたい、ね、ね、ですね、やりたいですね、またね、うん、そういう機会ができるといいですよね。確かにそうですね、うん、やりたいですね、いつかまたできるといいですね、うん、ですね、はい、はい、では続いてラジオネーム哲也さんの夏におすすめの果物はこちら、レモン。レモンといえば唐揚げやエビフライにかけるイメージで、直接あの酸っぱい果実を食べる人はなかなかいませんよね、うん、ただ飲み物やスイーツにさりげなく入っていても、あの酸っぱさからは想像できないほど、どんな味のものにも合うような気がします。確かに夏のおすすめはカルピスの蜂蜜レモン割りです。うわー、いいな。市販の水で薄めるカルピスを普通に作り、そこに蜂蜜を入れレモンを少し絞って飲むと疲労回復にもってこいです。あ、美味しそう、ね、確かに蜂蜜レモンとかするもんね、うんうん、そうですね、レモン。でもほら部活とかさ、うんうん、やってる時にさ、なんかあの大きいこうなんか飲み物にさレモン入れてさ、うんうん、やってる部活で飲んでる水分補給してる人いなかった。そうなんですか、あんまない。蜂蜜レモンのイメージ、蜂蜜レモンのイメージ強くて、マネージャーが選手にみたいなイメージがあります。でもや、ウーさんとかやっぱバスケとかやってたから、そういう水分補給とか結構やってたんじゃないの、ね、はい、私は熱中症対策としては、うん、飴を舐めてました、休憩中に。あの塩分チャージ、あー、確かにね、塩飴とか、そうですね、やっぱレモンとかあんま食べてなかったんですけど、レモンスイーツにしてもね、美味しいもんね。確かにいろんな食べ方がありますよね、うん、レモンケーキとかね。いや、レモンケーキ大好きなんです。大好き大好きなんです。そうだよね、またレモンケーキ、与田さん似合うよね、本当に。なんか女子力高いからさ、レモンケーキ食べに一人でよくケーキ屋さんとか行ってました。やっぱりね、というね、ありがとうございます、たくさんのね、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、3つ紹介いただきました、はい、はい、
では、リスナーの皆さんの中から1名に私たちのサイン入り写真をプレゼントしましょう。はい、はい、ではななみちゃん発表お願いします。発表します。ありささんです。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、番組スタッフパイソンさんのツイッターアカウントよりダイレクトメールを送らせていただきます。送りますよ。はい、アリサさんダイレクトメールを受信できるよう設定お願いします。お手元に届くまで楽しみにしててくださいね。はい、というわけで私たちとリスナーの皆さんからの夏におすすめの果物はいかがでしたか。皆さん暑い夏も果物を食べて乗り切りましょう。乗り切りましょう。それではここでニルバーナでオールアポロジーズをお聴きください。
曲はお届けした曲は8月の MTV マンスリーレコメンドアーティストニルヴァーナでオールアポロジーズでした。Gアップルーレット、才色兼備を目指す私たちアナウンサーにとってこの先紆余曲折予定調和だなんてことはあるはずもないのです。そこでこのルーレットに運命を任せ出たお題をテーマにトークしていきましょう。ではななみちゃん、今夜のお題を紹介してください。はい、私のヒヤッとした話。ヒヤバナ。私と遊園地。親バナ。私が幸せだなと思う瞬間。ハピバナ。私だけのマイルール。マイバナ。私意外と〇〇なんです。イガバナ。そして当たりは。当たりは私たちのツーショットチェキをリスナーにプレゼント。それではななみちゃん、ルーレットを回しましょう。はい、じゃあルーレット回しますね。はい、お願いします。おお、なんだなんだ。お、私が幸せだと思う瞬間ですね。おお、私が幸せだと思う瞬間。ハピバナですね。はい、じゃあハピバナ。はい、ではななみちゃんのハピバナのお話をお願いします。はい、私が幸せだと思う瞬間は温泉に入った後に食べるかき氷を一口口に入れた瞬間です。はい、というのも先月家族で日帰りで箱根旅行の箱根の温泉に少し遊びに行ったんですけれども、その時に箱根湯本にある天山という温泉で、そこに夏限定でかき氷があるんですね。でもそこのかき氷が昔から大好き でかき氷はだいたい手のひら両手のひらサイズぐらいの器に入ってるので、すごい大きいわけではないんですけれども、その天然氷のかき氷なのでもうふわふわなんですよ。あ、美味しそう。 それにいちごの、つぶつぶが入ったシロップがかかってて、で極めつけはこう底の部分に蜜が入ってるんです、なので最後までちゃんと甘く美味しく食べることができるんですね。で私が幸せって思う瞬間が、箱根湯本の温泉に浸かって汗をかいてさっぱりして、あー気持ちよかったって出た後にもう冷たいキンキンのかき氷を食べる瞬間が本当に幸せなんです。もうね、はーってもう一息つけちゃうような、そんな瞬間が私にとっての幸せです。で皆さんも夏限定なので、ちょっといつ行けるかはわからないんですけれども、またこの夏の時行ける時にぜひ行ってみてください。いいですね、はい、整いますね。そうですね、まさに整いますね。美味しそう。そう、すごい美味しかった。はい、続きましてさやかちゃん、ルーレットお願いします。はい、行きます。おお、行ったよ。なんだ。お、私だけのマイルール。マイルール。マイバナ。はい、マイバナお願いします。はい、私だけのマイルール、そうです。私じゃあ今ななみちゃんが温泉の話をしてくれたので、私も温泉がすごく大好きなんですけれども、仲間だ。温泉を選ぶときに必ずサウナがあるところに行くようにしています。整いました。そうなんです。すごくサウナが好きで、一人でも行ってしまうぐらい。そうなの。お風呂が好きなんですよ。一人ご飯とか一人映画とかはできないんですけれども、一人お風呂はすごく好きで、なんかでもサウナでなんかゆっくりこう汗を流す時間がすごく好き でその時にマイルールなんですけれども、絶対に水風呂とセットで入るっていう風にしてて、サウナに入ってたくさん汗を流した後に、そのまま一回汗を流してすぐに水風呂に入る、このすごい上げて下げるみたいなのがすごく気持ちよくて、体もスキッとするので、これ、はい、私の温泉の時のマイルールにしてます。よくさ、なんかそう、水風呂のやつは毛穴が閉まるとかよく言わない、あれ本当閉まるの？閉まります。閉まりますとか、毛穴が閉まってるなんていう感じはないんですけれども、すごい冷たいのでキュッてなります。あ、冷たいってなるんですけど、ゆっくり入らないと水風呂いつも入れない。なんかたまにザバーンって入る人いるよね。わかるわかる。もうゆっくりもう足からじわーって入らないと。水風呂は入れる人ですか？入れる。ああ、
うん、でも確かに入れない人も入れない人多いですよ。もう僕は無理だね。もう体が知覚過敏みたいになってるから、全身がちょこっとでも詰めてあーってなって、もうそのまま我慢して、ね、水風呂も、ね、気をつけないといけないから。そうですね。はい、はいはい、じゃあ ね楽しかったですね。ルールすごく楽しかったですね、うん、はい、ではリスナーの皆さんに私たちの新たな一面を知っていただけたら嬉しいです。それでは藤井風でキラリをお聞きください。お届けした曲は私与田七海が選曲しました藤井風でキラリでした。
Gアップディクショナリー。アナウンサーのスキルアップのため、正しい言葉の意味と使い方を知らないといけません。そこで今夜は山口さん、与田さんに10種類ある言葉をの解説をヒントにですね、その言葉が何を言ってるか当ててもらいますよ。難しそう。クイズは1問、解説を3つ言いますから、その言葉は何か当ててくださいね。負けた方には罰ゲームとしてモノマネをリスナーの皆さんに披露していきます。はい、今夜は、ジアプディクションのテーマはマイプレゼンテーションでも紹介しました果物から出題します。果物、はい、それでは準備いいですか。はい、はい、できました。ではいきますよ。 G アップディクショナリー解説1、芭蕉か芭蕉属。解説2、果実の長さは10センチから40センチメートルの 円柱形。解説3、果実は壇上の房につき多くの品種がある。もう分からなそうですがヒントいきます。大ヒント、解説4ではないですけどヒント、はい、ヒントお願いします。黄色い、黄色です。あ、来た、与田さん、バナナ。正解です。バナナ、そうなんですよ、40センチもあるんですよバナナ。そういう品種もございます。バナナか。正解はバナナでございました。というわけで勝者は与田さん。惜しくも負けてしまいました。山口さんには罰ゲームということでモノマネを披露しておきましょう。何のモノマネを披露しておきますか。じゃあ、はい、篠原涼子さん。お、篠原涼子さん、それでは山口さやかさんで篠原涼子さんのモノマネをどうぞ。いきます。もうバカ野郎。なかなかクオリティ高いじゃないですか。初めてやりました。ありがとうございました。というわけでね、山口さん、与田さん、これで言葉の意味も深く理解できましたね。はい、できました。それでは次回の G アップディクショナリーもお楽しみに。はい、それではリューティストで水ガラスをお聞きください。今夜のラストナンバーはリューティストで水ガラスでした。ななみちゃん、今夜も楽しかったですね。いや、楽しかったし、あっという間だったね。あっという間だったね。どうだった、さやかちゃん、初めての進行役だったけど。いや、本当に緊張してたから、うん、あ、もう終わったんだと思ってそうだね、さっき BGM 流れてる時にね、はい、もうこんな時間なのって言ったもんね、はい、びっくりしました今もうね、ラストナンバーの紹介が一番元気よかったからねだんだん緊張もほぐれてやっと今になってね、そうですね、まあね、こうやってね、みんなね、うん、いろんな隔てて会を重ねることによって成長してきますから、うん、そうですね、山口さんの成長もね、皆さん見守ってね、はい、いただければと思いますんで、ね、うん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。本当にね、はい、はい、いやね、そうね、次もいつかまた共演できるといいね。本当に次共演をできる日を楽しみにしてますその時もさやかちゃんが進行役でちょっと今より上達した姿を見せられるように頑張ります、うん、はい、頑張ってください、はい、はい、ではそろそろお別れの時間ですね。皆さん、この番組には公式ツイッターがあります、はい、私たちスプラウトメンバーもつぶやいていますので、ぜひフォローしてくださいね。来週の出演者もツイッターでお知らせしますね。アカウント名はアットマーク G アップスプラウト、アットマーク G アップスプラウト。
また YouTube ではこの番組の動画がアーカイブされています。 YouTube で G アップスプラウトを検索してくださいね。はい、ここで G アップスプラウトからお知らせです。私たちと一緒にコラボレーションや番組を盛り上げてくれる企業やお店を募集しています。詳しくはメールアドレス fm841@fm-saluce.jp fm841@fm-saluce.jp 皆様からのご応募お待ちしております。いやーね、もう応募お待ちしてますよ、はい、皆さんね、はい、皆さんぜひぜひお願いします。よろしくお願いします、はい、まだね番組がねもうそろそろ終わりの時間ですけども、はい、YouTube ライブではねちょっと少しだけね、はい、おまけのコーナーもございますからね、はい、そこではね、はい、もういろいろとね今日の山口さんのこと聞いていきたいと思います、ね、はい、深掘りしていきたいと思います、はい、ありがとうございます、はいはい、では今夜のお相手はセントフォーススプラウトの山口紗友香と与田七海でお送りしました。それでは皆さんさようなら。この番組はチャンネル銀河 MTB 他の提供でお送りしました。